主ら帝国にラングリッサーを渡すわけにはいかんのじゃ。修行が足らんようじゃ。いやー、いやー、闇の力よ。我が敵を撃て。切るわけにはいかん。これで終わりだ。やるじゃねえか。かの者たちを癒したまえ。負けるわけにはいかない。やるな。
家康の力よ。我が敵を討て。負けるわけにはいかん。これで終わりだ。てよ負けるわけにはいかん。そこだ。ぐわっ。やるな。おっおっ。バカな。皆の者。帝国軍めやりおるわい。面白かった。見せましょうな。かの者たちを癒すたまえ。かの者の傷を癒したまえ。光栄に思うんだね。僕も。
撃を撃て。霊気を集え。いいのいい。だ